これは僕と彼女だけが知っている世界の秘密についての物語だ。何も持たずに生まれ落ちた僕、永遠の隙間でのた打ち回ってる。東京って怖いな。諦めたものと賢いものだけが勝者の時代。俺帰りたくないんだ。どこで息をする。あげる、内緒ね。バイトクビになっちゃって、だから稼げる仕事が必要だったの。行こう。せっかく東京に来たのに、ずっと雨だね。ねえ、今から晴れるよ。君がくれた勇気だから。いただきます。神様がいるのならばお願いです。僕たちをずっとこのままでいさせてください。ほなかー、来なさい。お願い、ほなか姉ちゃんを返せよ。君と一緒にいて昨夜失踪した少女は天野ひな。ダメだよ、ひなさんはいなくならない。痛い？いや別に。ひなさん、そこにいるの？君に会えてよかった。神様、どうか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 。俺はただもう一度あの人に会いたいんだ。まだあるよ、僕にできる。穂高はさ、この雨が止んでほしいって思う？近くに立ち僕らこの星を手よう。
識の中君だけが止まって見えた君と出会ったあの日からバタリと夜夢は止んだよ土の中で待ち焦がれた叶えるその時は今だ重力か眠りにつく千年に一度の今日花火の音に乗せ僕らこの星を出よう彼が目を覚ました時連れ戻せない場所へせーので大地を蹴ってここではない星へ行こうもう少しで夢よ向こうもう少しで夢よ